こんにちは、ジャイアントスター熊本の近藤です。今回はジャイアントのロードバイクの中で上位モデルになります熊本店でも大変人気車種になっています2022年モデル TCR アドバンスド2ディスク KOM のご紹介です。今年もですね2022年モデルのジャイアント、続々と発表されていますね。今現在2021年10月なんですけれども、まだ一部、発表されてないモデルもありますけれども TCR 発表になりました。その中でも人気の TCR シリーズの中からヒルクライムにも対応するワイドギアレシオの105コンポーネントを採用した TCR アドバンスド2ディスク KOM をご紹介していこうと思います。TCR はジャイアントのロードバイクの中で上位モデルになります。2021年モデルでフルモデルチェンジを果たしたわけですけども、クラス最高の重量合成比にエアロ性能もプラス、トータルレースバイクとしての性能を全方位で向上させた第9世代の TCR となります。この TCR はですね SL グレード、プログレード、そしてノーマルグレードの3グレードがあるわけですけども、今回ご紹介するのはノーマルグレードと言いましょうかね。そのグレードの中でディスクブレーキモデル105が採用されているモデルですよということになります。サイズは4サイズ展開されています。 XS から ML までのサイズですね。これで身長155センチから190センチの方まで対応いたしますよということになっています。重量は S サイズで 8.3kg と、カラーは2色展開、ヘマタイトというこの色とカーボンというカラー2色展開というふうになっています。ヘマタイトというこの色、聞いたことない単語だなというふうに思っていたんですけども、実際見てみたらとてもラメが強くてですね、かなりかっこいいカラーだなというふうに私は感じています。フレームはアドバンスドグレードのコンポジットカーボンですね、カーボンフレームになりますよと、リアエンドは 142mm のものですね。フロントフォークももちろんカーボンですね。アドバンスドグレードのコンポジット、フルコンポジットオーバードライブコラム 12mm アクスルのものを採用しています。シートポストはバリアントコンポジットですね。これももちろんカーボンシートポストということになります。シートはジャイアントのアプローチサドルですね。これユニクリップシステムにも対応しています。コンポーネントですね、ギアクランク、ディレイラー、シフター、ブレーキ、レバーなどはすべて105、シマノの105で構成されています。ギアクランクの長数は50の34丁がついていますね。より軽いギアが設定されています。スプロケットは KOM ですので11速なんですけども11の34丁がついています。ちょっと軽いギアが設定されていますよということになります。で前2段の後ろ11速で22段変速というふうになっていますね。ハンドルバーはジャイアントコンタクト 31.8mm のものですね。これサイズによって幅が変わるんですけども XS と S サイズは 400mm のもの、M と ML サイズは 420mm のものがついています。ステムもジャイアントコンタクト 31.8 というものなんですけども、これもフレームサイズによって長さが変わっていきます。ホイールセットはジャイアントの PR2 ディスク、アルミリムのもの、タイヤはジャイアントのガビアコース1ですね、 700×25C のもの、チューブレスレディですね。付属品はベル、チューブレスバルブ、シーラント剤というふうになっています。TCR アドバンスド2ディスク KOM、 このバイクの特徴というところを話していこうかなと思うんですけども、 TCR の特徴としてはですね、軽量を重視したフレーム設計ですよということで、より上り特化型のバイクということになります。で今回、2021年モデルでですねフルモデルチェンジを果たしましたね。それによってですねクラス最高の重量合成比を維持しながら前モデルよりも空力性能を大幅に向上とありますので、軽さはそのままにフレーム合成を大幅にアップしていますよということですね。それから空力性能も大幅に向上していますと。例えば上り特化型という言い方をしましたけども、新しいモデルは平地巡行も得意ですよというところが
かなり変わっているんじゃないかなというふうに思います。で今回ご紹介している、ディスク KOM というものになっていくんですけど、ディスクはもう、ディスクブレーキのディスクですね。これディスクブレーキの方がいいですか、リムブレーキの方がいいですかっていうふうにいまだにやっぱりよく聞かれるんですけども、私ディスクブレーキのプロペルですけど、ディスクブレーキのロードバイクに乗っています。やっぱりディスクブレーキよく聞くので、ディスクブレーキに1回乗ってしまうとディスクがいいなというふうになるというところは、もうこれは間違いないところではないかなと思います。ディスクブレーキに関して悪いなと、ここはダメだなと思っている部分は私は一つもないですね。そして KOM ですね、これキングオブマウンテンの略なんですけども、ヒルクライムにも対応できるワイド&ローレシオのスプロケットを採用しているということになりますね。リアのカセットスプロケットですねが11の34丁、34ってかなり大きなスプロケットというふうになります。軽いギアがついていますよということですね。これ、キングオブマウンテンというのは上り坂により強いなというモデルだというふうに思ってもらっていいですね。他のモデルでも KOM 仕様というものがあります。 KOM というのはより上りに特化したギアがついているモデルですということになります。ディスクブレーキモデルに関してはですね、32ミリ幅のタイヤまで入りますよというふうに拡張されたタイヤクリアランスとなっていますんで、太いタイヤのものを入れるということも可能になります。例えば32ミリといえばそうですね、ディファイあたりが32ミリのものが最初から採用されていますね。標準で32ミリがついてますよということになるんですけども、最近エンデュランスロードというワードをお客様からもよく聞くようになりました。エンデュランスロード、タイヤが太い、ロードというふうに考えてもらうといいかなと思うんですけど、 TCR 乗ってたんだけどもちょっとタイヤ細いなと気を使うなというふうになってきたら32ミリ、それ以下でもいいんですけども、少しタイヤを太くしてゆったり走るということもですね可能だなというふうに思います。せっかくディファイの話が出たんでですね、ディファイアドバンスド2のこともちょっと話しておきましょうかね。ちょっとタイヤが太い、エンデュランスロードというふうになるわけですけども、基本構成が同じ105ディスクですよというふうになると値段がかなり似てくるんですね。 TCR は30万2500円税込みですね。ディファイは29万7000円税込み、値段もかなり近いですね。これ2車種で迷われる方もいらっしゃるかもしれないですね。例えば TCR だったら速く走りたいなって思う時には TCR じゃないかなと私はやっぱり思います。でディファイはやはりちょっとゆったりまったり走りたいんだよねという方にはディファイをおすすめした方がいいんじゃないかなと思ってるんですけども、さっきも言った通りですね、 TCR に32ミリのタイヤを入れるということも可能なわけですから、ちょっとタイヤを太くしてゆっくり走ろうかなということにも対応できるわけですね。逆にタイヤ太い方がいいよという方、最初からタイヤを変えてしまおうかな TCR をという方はもうディファイを買った方がいいんじゃないかなと私は思います。今回ご紹介した TCR アドバンスド2ディスク KOM なんですけども、 KOM っていう名前がついていますね。上り特化型だというふうに何回もご紹介しているわけですけれども、例えば近所にですね山があるんですよ、あそこの山登ってみたいんですよね、チャレンジしてみたいんですよねという方なんかにはこれとってもいい自転車なんじゃないかなと思います。そしてロングライドにもですね強い味方になってくれるんじゃないかなと思います。これ2021年モデルでですねフルモデルチェンジをしているわけで、今年は2022年モデルは大きな変更はありませんでしたよということではあるんですけれども、相変わらずこの TCR という車種は人気でですね、その中でも今回ご紹介したこのモデルというのは、頑張ってこれ買おうかなという方がとても多い車種になりますね。初めてのカーボンフレーム、ディスクがいいかな、ディスクじゃない方がいいかなという方が、よしディスクで、決めましたという方がこの車種にされる方とても多い車種ということになります。例えばですね2021年モデルを買いそびれたなという方いらっしゃったらですね、お早めにですねお近くのジャイアントストアに行ってもらうといいかなとご相談していただくといいかなと思います。最近の動画ではですね毎回私言ってるんですけども、
自転車の入荷数がとっても少ないですね。この TCR もしかりです。入荷が随分遅れているなと、遅いなというふうに感じているんですけども、できるだけ早くですね、お店の方に出向いていただいて、自転車、ロードバイク、クロスバイクでもそうなんですけど、欲しいんですけどという話をですね、店員さんにしてもらうと、今の状況がわかるかなと、すぐに手に入るもの、もう1年先ですよというものももちろんあります。ちょっと早めにですね、行動してもらった方がいいかなと、せかすわけではないんですけどもですね、そういうふうに私は思っています。そしてお店に出向いていただいて、ショップの方といっぱいお話をしてですね、あなたのライフスタイル、ライドスタイルに合う1台を見つけてください。どうぞよろしくお願いします。